ちは。今回はとある企画とお知らせを発表します。まあ以前からずっとリクエストがあったんだけど、今回やっとやることを決めました。ほとんど里主のやる気の問題だったらしいんだけどね。さあとりあえず今回の企画とお知らせを発表しましょう。そうだね。でもその前に、前々回の動画の応援ありがとうございます。たくさんの応援をいただけてすごく嬉しいです。あの時はコメントとか高評価の数が多くて驚いたわ。それじゃあ早速企画の方から発表していきます。今回の企画はこれだ。サトサトチャンネルキャラクター認知登録。今回はサトサトチャンネルだけのキャラクターだけで認知登録を行いたいと思います。つまりレイムやマリサみたいな東方組は含まれていません。それでサトサトチャンネルだけのキャラって誰がいるんだよという人がいるかもしれないので、今回は登録番号とキャラクターをまとめましたので、登録の時にぜひ参考にしてくださいね。今回の登録メンバーはこれだ。そしてもう一つ、このメンバーとなります。28キャラいたんだね。そうだね、思ったより多いね。登録時はお手数ですが、認知登録一覧画像を一時停止してじっくり見てくださいね。それじゃあ登録ルールを説明するね。一つ、登録は一つの動画に先着100登録とします。先着100票なので普段通りのコメントをしてもらっても大丈夫ですよ。今からこの動画とあと今後2つの動画、計3つの動画を投稿期間とします。つまり合計300票ということね。そして今回認知登録で上位3名を発表し見事1位になったキャラには、そのキャラ用の特別 PV 動画が制作されます。へえ、あと頑張るね。やるやる詐欺にならないようしっかり見張っておかないとね。あと注意だけど、1人1コメントに1キャラの名前をお願いします。一つのコメントに複数の名前を書いている場合、無効となりますので注意してください。それを守っていただけたら、何回でも登録して大丈夫です。さあ、誰が1位になって PV 動画を作ってもらえるんだろうね。こればかりはみんなの意見に任せるしかないわ。ということで、各のお話はここまでです。次はお知らせだ。よし、そのテンションでそのまま追うか、お知らせ紹介よろしく。ラジャー。それではお知らせを言います。なんと、サトサトチャンネルのツイッターを作成しました。ツイッターはこのようになっております。サトサトチャンネルとサトサトグループ、つまりロカロカチャンネルやサトサトチャンネル RV も含めたツイッターとなります。ここではサトサトチャンネルの最新情報、支援への募集をメインに活動していきたいと思っています。サトサトチャンネルのツイッターの URL はこの動画から今後概要欄に貼り付けておきますので、ぜひ確認していってくださいね。あともう一つお知らせです。今回皆さんの応援をいただき、私たちもできる限り皆さんの声に応えたいと思い、ラジオ風のトーク動画を時々投稿していきます。その時のお題は Twitter の方で募集したりしますので、ぜひ確認していってくださいね。一応 YouTube の動画コメント欄でお知らせするので、できる限り皆さんの目に届くように頑張ります。皆さんでパトパトチャンネルを盛り上げていきましょう。これで大体のお知らせは言い終わったわね。そろそろ慣れた、せっかちゃん。いやさすがにまだ恥ずかしいわね。それじゃあ次回までには慣れておかないとね。なんで大川は慣れてんのよ。まあ最初は恥ずかしかったけど、2回目にもなればさすがに慣れたかな。大川のくせに生意気な。はいはい、せっかちゃんは頑張って慣れようね。はい、それじゃあ今回はここまでとします。ご視聴ありがとうございました。誰が1位になるかな。ご視聴ありがとうございました。楽しんでいただけたでしょうか。ぜひ気に入ってくださった方はチャンネル登録お願いします。他にも再生リストで過去の動画をまとめているので、気になった方はぜひ見ていってくださいね。それじゃあ寂しいけど今回の動画はこれで終わります。次回も私たちの動画を見てくれるとすごく嬉しいです。それでは次回も、楽しんでいってねー。